この葉山で通算すると35年、幅広いお年寄りからお子様まで来ていただいているんですけど、小さい時から来てくださってるお子さんが今お父さんになってお母さんになっても続いて来ていただいてるっていうことが、うちの励み、お年寄りからお子様からお口に合った味を提供したいと思って、仕事の方なんかにはちょっと味を濃いめみたいな感じで、お年寄りにはちょっと軽くっていう感じで、一応心がけてるつもりなんですけど。いただきます。いただきます。美味しいですね。肉、チャーシュー、卵、ネギ、ごちそうさまでした。そうです。他の料理も美味しいので、ぜひ来てください。